もっと聞きたいならリンゴをちょうだいよ。北斗船長、お前さんがわざわざ来るとはわしは驚いたよ。ちょうど私の友人が遊びに来ていてな、南十字がやっている重要な業務を見せてやりたかったんだ。ほう、なるほど。その友人とはさぞかし親しい間柄なんだろう。ああ、もちろんだ。それよりも品物は全部持ってきたか？もちろんだ、好きに確認してくれ。待て、全員動くな。何者かがここで違反取引を行い市場を混乱させているという情報を得た。というわけで北斗船長、すまないが積み荷を検品させてもらう。おや、違反取引とは何のことを言っているかよくわからないな。品物は全てここに揃ってる。疑わしいものは何もない。好きに検品してくれ。だ、隊長、検品が全て終わりました。中身はジャガイモや小麦粉といったもので、どれも正規品ばかりです。手続きもちゃんと行われています。なんだと？何度も確認しましたが、違反しているような品はありません。書類も総務省の許可を得たもので、納税記録も揃ってます。どうやら疑いが晴れたようだな。あんたたち何か誤解してたんじゃないのか？すまない、こちらの手違いだったようだ。戻るぞ。さすがは北斗船長、作詞であられる。お前さんの友人はまだ理解してないようだな。気になることだらけだと思うが、少し歩かないか。順を追って説明する。ではわしはこれで失礼する。北斗船長、今後ともごひいきに。今日の怪しい行動を見て、何か裏の取引でもしているに違いないって思ったんだろ。実はな、総務省の人間にそう思わせたかったんだ。あんたは知らないかもしれないが、南十字船隊の統領である私とリーウェイ校の大英雄である旅人はな、二人とも総務省にある要注意人物の名簿に載ってるんだ。
つまり私とあんたがリーウェイ校に現れるたび彼らは目を光らせてる。まあこれは敵意があってのことではなく、彼ら曰く私らのようなものが事故を起こさないようにするための予防らしい。まあこればかりは仕方ないな。この土地を守ることがあいつらの仕事なんだから。なんと言ったか、一点に集中しすぎると見えるものも見えなくなるだろ。そう、何か思い当たることがあったか。うちの会計係千目のことだ。あんたと私、それにジャガイモや小麦粉を隠れ蓑にすれば彼女の方は安全に取引できる。何しろ総務士は千眼軍を連れて私らのところに来てるんだからね。そろそろ時間だな。ほら合図だ。今夜の本当の取引はこれで終わりだ。他に何かわからないことはあるか。もちろんだ。あの女を侮ったら痛い目を見る。だが私らがやりすぎない限りあいつも深く追及しない。私たちがリーウェに危害を加えることはないと信じてるんだろう。それに総務士にはより厳重に保管された名簿がある。その中に書いてある名前は私にもわからない。だが私は知ってる。そこに書かれた人物や組織こそ七星が本当に警戒している相手だと。話が脱線したな。つまりある意味で私と行幸は共に事業をする仲間なんだ。あいつが欲しがってる奇妙な代物は私にしか手に入れることができない。説明するとかなり長くなるんだが、ある人にとって手の届くところにあるものでも別の人にとっては命を助ける薬になることがある。だからこうした大した理由じゃない。あんたには他にやるべきことがあるんだろ。あんたがあれを詳しく知らない限りそのリスクを背負うことにもならない。だから今は教えられない。悪いな。だがいつか大陸を横断しあんたが家族を見つけ全てが終わったら、あんたを再び迎えた時に詳しく話そうじゃないか。南十字はいつでもあんたを歓迎してる。また船の上で会える日を楽しみにしてるぜ。